麗じゃん。あ、いい。行こうか。だからそうそういいじゃん。最高ですね。めっちゃできてる。腕上がってるやん。俺この前すっごいの見たんだよね。TikTok でめっちゃ細くて、乾杯。乾杯。うまいねやっぱり。増えすぎでしょ。楽しくなっちゃった。ひたすらにやり出しちゃうよね。そう。いや楽しいでも。うわ、やばいこれは。これ量産してください。3本。とりあえず3本やっちゃうわ。じゃあ3本やっちゃって。そしたらうわいいね。
しばし放置。あかん。ああ。うわ、切ったな。切ったな。どうすか？うまい。いけてる？うわ、すっごいチーズの匂いする。もう嘘。いいですか？はい。うわ、やば。すごいですね。いいじゃん。でも下張り付いてるわ。もうまあいいよね。うまっ。超うま。超うまい。うわ、いい締め。ココアにする？